はい、さあおはようございます。おはようございます。ここはどこでしょう。ここはですね、電車でいうとですね、東西線の木場駅から、約5分ぐらいかな、大きなイトーヨーカ堂があるんですけど、そこに隣接してるビルの中に、入っています。富士グラフィッティング木場店、そこにちょっと潜入取材ということで、もうご覧になっていただいているかと思うんですけれども、我々の YouTube エフォートチャンネル2021年年間売上シャフトランキングで見事ですね、ワンツースリーと富士クラシャフトが独占したということでですね、ちょっとそこのお話を伺いに来ました。ではね、早速ちょっと中に入って今日僕と一緒にやっていく方をご紹介したいと思います。よろしくお願いします。はい、それではですね、早速富士クラシャフトのお話をですね、僕の隣にいる富士クラコンポジットのツアー担当ですね、佐田金さんです。はい、女子ツアー担当してます、佐田金と申します。よろしくお願いします。今日はすみません、お忙しいところお願いいたします。よろしくお願いします。お願いです。で、はい、2021年のゴルフエフォートシャフト販売本数でなんと1、2、3が御社なんですよ、はい、これすごい、ありがとうございます。これ今彼に持っていただいてるんですけれども、3番がベンタスブルーで、2番がこの同じベンタスブラックで、なんと第1位に輝いたのが、発売日が一番遅いのにもかかわらずスピーダー NX。 これ女子ツアーで大人気のやつですね。なんかね、そう、意外と各方面から、はい、みんな NX 打ってますよみたいな。それちょっと現場で、はい、どういう感じなの。もう NX は、うん、分かりやすく言うと、その振りやすさとインパクトの強さを両立させたようなシャフトなので、うん、最近はそのスイングの特徴なんかも変わってきまして、うんうん、しっかり叩けるシャフト。今女子すごいよね、インパクト強くてね。ちょっとこうだんだんみんな男前な感じになってきて。いやいや本当にそうなんですよ、うん、かといって女子だったらですよ、ベンタスみたいなのはちょっとハードだと、うん、もう少し振りやすくてかつでもちょっと強さが欲しいっていう選手なんかは NX がちょうどいいので、それでかなり増えましたね。なるほどね、はい、これはまずそのずっとこうスピーダー、はい、フジグライコールスピーダーみたいなね、もともとはフィットみたいなのもあったんだけど、そのスピーダーっていうのが出て、はい、エボリューションっていうネーミングになって、はい、で2、3、4、5、6、7ときて、まあ、当然8位が来るだろうと思ってた矢先に、はい、なぜあえてこういうなんかチャレンジングなというか、スピードエボリューションシリーズは確かに女子ツアーでもご好評いただいてましたし、そこばっかりに頼ってずるずるいくっていうのは、うんうん、やっぱりフジクラっぽくないなというか、どうしてもやっぱ次のものにチャレンジしていくっていうことはやっぱ重要だと思っているので、スピード NX というモデルを新しく立ち上げたんですけど、うん、こちらの方はそのスピード感っていうのは今までよりも若干抑えている形になります。それにプラスしてインパクトの強さ、うん、前にボールを強く押し出してくれるような感じをそれにプラスしたっていうシャフトで、また今までのフジクラにないような新しいチャレンジをして、スピード NX というモデルを、うん、はい、新しく発信していこうということになりました。なるほどね、はいはい、だけど女子ツアーでフジクラがもう圧倒的になったのってもう何シーズン目ぐらい、5シーズン、6シーズンぐらいいってるよね。もっと、そうですね、一応使用率というと、うんうんうん、エボリューション3か2017年から、うんうんうん、昨年のまあ21年の NX まで、はいはいはい、
170試合ぐらいあったんですけど、うん、全試合使用率ナンバーワン。マジで？マジです。すげえ。そうなんだ。そうなんです。もう今女子ツアーで NX の全体の使用率は分かんない、はい、あの試合の出場者にもよりますけど、だいたい20人25人ぐらいはいるので。はあ、NX か。で、藤倉全体でも50人くらいかな、うん、はあ、なので、まあ、数多くモデルがある中で半分 NX っていう感じですかね。すごいねすごいですね。でもうこのですね、定金さんはですね、もう日本の女子ツアーのことは隅々詳しいので、ちょっとなんか最近の、はい、いやこんなネタありましたよみたいな、別に選手名とかいいです。今はまあシーズンオフで、はい、皆さんいろいろと試されてる中で、うん、まあ、日本で一番言っていいのかな、はいはい、は今のこの NX をテスト中かなり前向きに捉えて、おっとっとっとくれてますよ。おっとこれはちょっともうあれですね、開幕戦楽しみになってきたぞみたいな。開幕戦楽しみです ね。じゃあ要するにシャフトの挙動も割とあのシャフトに近い、まあそんな遠くはね、うんうん、あの合わないなと思うのはもちろん進めないんですけど、うんうん、今使っているものプラスアルファこうなってくれたらいいだろうなっていうのと、こうなってほしいっていうその要望と、こっちが思うものをこ うまくフィットさせるような選択をまあしましたね、はい、じゃあもうちょっとあの突っ込むと、はい、その某選手はもっと距離が欲しい、それとも方向性が欲しい。どちらかというと距離ですね。球筋的にフェーダーなので、少しのミス、もしくはその強い風が吹いた時のボールのロスがどうしてもやっぱり多いんですよね。で本人もそれをすごく感じていて、でそこでまあそのもう少し球をこう強く前に押し出せるように、かつ当然だけど負けたらダメなんでコントロールできるようにっていう意味で、あの気に入ってくれてます、ね、はい、ちなみにやっぱり 50g台。そうです、50です。お、はい、なるほどね。いやいや、これはあのちょっとあれですね、ワクワクするような。そうですね、うん、ワクワクドキドキ、ワクワクドキドキだね。、はい、そうですね。あ、そうですか、はい、はい、そこまで聞いたらちょっと僕も、はい、打ってみたいななんて思っちゃってるんですけど、はい、ちょっと打たせてもらってもいいですか。ぜひよろしくお願いいたします、はい、何からいきましょう。まあ、今僕はこのベンタスブルーを使ってるんで、ブラックちょっと打ってみる。はい、したらね、ブラック打ってみて、はい、これじゃあちょっとブラックを今、やっぱりしっかりしてるね。そうですね、うん、結構しなるポイントはもうぐっと手元に来てるので、ね、うんうん、まあ、固い部分は多いですかね。うわ、硬い。硬いな。これはちょっとすごいすごいしっかりしてる。まあ逆にちょっとパワーのある人とかスピードのある人にとっては、うん、こう余計な動きが入らないので、こう自分自身のタイミングでインパクトができて、うん、かつパワーロスが少ない。確かに確かに、はい、うん、シャフトになりますかね。これはちょっといかんせんね、僕にはかなりハードでした、はいはい、でちょっとね NX、 これ NX にします。はい、はい、はい、ありがとうございます。はい、さあさあさあ NX。 あんまりこうスピードスピードしてないよね。そうですね、あえてそういうふうにはやっぱりしてますね、うんうん。あ、いいいいっていうか振りやすい。あの見ててもやっぱさっきのブラックに比べて、うん、あの変な力感なくスムーズに振れてると思います。振りやすい、なんかね、はい、スムーズにスイングできるシャフト、はい、お、なるほどね。これが
男子の方はこれどうなの？男子の方はやっぱりね、どちらかというとベンタスの方が多いですね、うんうんうん、男子選手ぐらい力があると、うん、まあ、正直こっちは物足りない感じになってきちゃうので、ね、はい、もう NX はもう女子、うん、で男子の方はベンタスっていう形でうまくこう分けてやってますね、うんうんうん、はい、いやいや、じゃあまあ今年もちょっと楽しみなシャフトそうですねではありますね。この NX 自体も発売週から、うん、女子さんも11試合あったんですけど11戦8勝かな、うん、もう発売週にはあの西村優菜プロが、うん、あの NX で勝ってくれたんで、はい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 、それでまたちょっと注目度が上がったというか、あ、上げてもらえたっていうのはあるかと思います。なるほどね、はい、あとはなんかこう今年のフジクラの新しいシャフトのとか、はい、まあその言える範囲でいいんです全然、はい、そうですね春も秋もどちらもちょっとお面白いものというかいいものをご案内させていただけるかなと思ってますので、うん、ぜひその辺も楽しみにしていていただければと思います。大体何月ぐらいなんですかね。大体ざっくりでいいですよそうですね、まあ、3月中には3月中春の製品はですね。なるほどね、はいはい、で秋のはまあ毎年、まあ、先ほど NX も9月でお話しさせてもらったんですけど、そのぐらいに9月10月ぐらいには、うん、これが初代だと、これ2代目はなんていうネーミングなんだろうね、はい、なんでしょうね、なんでしょうね、なんでしょうね、なんでしょうってとぼけてるけど、多分もう決まってると思うんですよ、はい、まあそこはね、ちょっと、はい、そこも楽しみにしていただければ、ね、はいはいはい、あの楽しみに待ちたいと思います、はい、はい、ということでですね、本当に今日はね、わざわざあのエフォートチャンネルのためにありがとうございました。来ていただいてありがとうございます。いや、とんでもないです、はい、今日のね、動画がいいなと思った方は、グッドボタン、それからチャンネル登録よろしくお願いします。インスタグラム、フェイスブック、ツイッターですね、こちらの方もぜひチェックしてください。今日はさだどうもありがとうございました。いい、ありがとうございました、はい、それではまたエフォートチャンネルでお会いしましょう。バイバイ。僕の横にいらっしゃるのはですね、フジクラコンポジットの鈴木さんです。はい、鈴木です、よろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。こちらこそ、はい、ちょっとですね、このキバスタジオの説明をね、あの鈴木さんの方にしていただきたいなと思うんですけども、はい、まあ、その素晴らしいその施設で機材とか、あとはどんなあの特色があるかとか、まあ、あのこちらフジクラシャフトの、うん、まあ、特にドライバーは全スペックと。全スペック、はい、すごいね。全スペック、カタログに載ってる全スペックは、はい、取り揃えておりますのと、まあ、他にもフェアウェイウッド、ユーティリティ、はい、アイアンまでもうあのカタログに載ってる全ての商品は、はあ、あの試打できるように取り揃えております、はい、機械は何を、こちらのディテクト社の、はい、インパクト解析で、まあ、ヘッドスピード、ボール初速、うん、はい、まあ、ミートリスだとかサイドスピードもそうなんですけども、はい、その打ってる方のインパクトが目で見てっていう形で、うん、なるほど、はい、スイングとインパクトの絵を見ながらその方に合うシャフトをお選びしてということで、はい、やっております。なるほど。ここは予約制、あ、そうですね、はい、なるほど、あのフジクラゴルフクラブ相談室の公式のホームページからもご予約いただけますし、はい、あのあと各店舗にあの電話での予約も承っております。なるほど、はい、これだけ膨大な種類のフジクラシャフトを打てるっていうのはちょっと、うん、あの我々販売店 の, あのレベルではね、はい、あのなかなか難しいので要予約ということですので、はい、ぜひですね来て打って、はいはい、あのまあ、一番実感できる、ね、そうですね、はい、今お使いのクラブも持ってきていただくと、はい、本当にそれがどういうところで合ってないのか、まあ、重さ硬さというお話から始まってどういったタイプのものがいいというところもご説明でさせていただいてますので、はい、わかりました。フジクラコンポジットの鈴木さんでした。ありがとうございます。今日どうもありがとうございました。